さよならが喉の奥につかえてしまって、咳をするみたいにありがとうって言ったの。次の言葉はどこかとポケットを探しても見つかるのはあなたを好きな私だけ。平気よ大丈夫だよ優しくなれたと思って願いに変わって最後は嘘になって青いまま枯れてゆくあなたを好きなままで消えてゆく私みたいと手に取って奥にあった想いと一緒に握りつぶしたの大丈夫